ったプラチナゲームズのあの名作「ザ・ワンダフル101リマスタード」に関する情報を山盛りでお届けいたします。はい、パーソナリティは私ゆいが務めます。よろしくお願いいたします。はい、プラチナゲームズの取締役スタジオヘッドやっております稲葉です。よろしくお願いいたします。稲葉さんよろしくお願いします。そしてはい、人差し指怪我してます。神谷です。よろしくお願いします。よろしくお願いします神谷さん。見ての通り、ヒーローのゲームですね。僕の作品の中では、ヒーロー3部作の2作目に位置づけられると最近決まった。最近決まった。ビューティフル・ジョーが単体のヒーローだったのに対して今回の最大の特徴は100人のヒーローを集団を操作して遊ぶという、システムになってますね。でこのヒーローたちがこう結集して巨大な手を作ってパンチで攻撃したり、ソードを作ってこう敵を切ったり、銃を作って撃ったりっていうようなユナイトモークという技でいろんな姿に変わって、それで敵を攻撃したりあるいは手でハンドルを回して仕掛けを解くというようなステージの攻略にも使っていくという、そういうゲームですね。なんかヒーロー3部作の第3部に期待できてます。そうなんですよ。3作目の情報はどうなんですか？プロジェクト GG でぜひググってください。では行きますよ。早速最初のコーナー「ザ・ワンダフル101リマスタードヒーローへの道」。今日はじゃあオペレーション2の002の B 後半から遊んでみたいと思います。はい、これはこれねロードもものすごく早いですね。はい、ロード中の遊びができなくなってますけど、これ隊員をこうやって流し込んであげるとみんながこうでこれ、ね、楽しむとちゃんと経験値が上がるのでたっぷり楽しましたので。初めてご覧になる方のためにちょっと基本的なところを説明しますけど、右スティックでこのように図形を書いてこのように丸にして、ボタンを押すとこうパンでまっすぐの直線だと剣になるというですね。かっこいい。はい、でこれラインを描いてる最中にもう色がこのように示してるので、これしっかり丸描いてないんですけど、もう半円でも色が赤になってこれはもう丸が成立ですよという合図なので、なるほど。パンチを描くっていうふうにしてもらうと遊びやすいかと思いますね。そうか、かっちり書かなきゃいけない、どこまで判定してくれるのかなみたいな。こんなとこまで描かなくてももうこれぐらいで赤になれば作れちゃうんで。結構物分かりがいいですね、これ。物分かりがいいです。あとちっちゃい丸を描くよりも大きく描いた方が大きいパンチが作れて攻撃力も強いので、隊員を集めてより大きい手を描いて攻撃するというのが攻略の要ですね。でこいつはね、そうなんですよ。ちょっと先に解説しておきますと、ゼリー状なので通常の打撃の攻撃が効かないんですね。はい、こいつはなので、ソードが有効な敵ですね。もうソードでザクザク攻めていきましょう。でこれね、このゲーム敵をよく見てほしいんですけど、攻撃の前に必ず予兆の行動だったりエフェクトだったりを発するんですね。なるほど、そくよく見ながら見極めて、こいつも何かしてくるなと思ったら、でこれ今ソードでレーザーを跳ね返して倒したところですね。すごい。大変だ大変だ。はい、ここはこのでっかいやつから逃げる場面ですね。でここはどんどんこう逃げていってもらうんですけど、やっぱりヒーローなので、このように道中助けを求めてる人っていうのは、積極的に、助けていくと。でこういうところでもこう QT を入力を求められるんですが、ちょっとあえて失敗してみましょうか。ここで失敗すると大丈夫という失敗デモがいろんなところに仕込んであるので、しかもこれキャラクターによって変わる。いろいろ違いますので場面場面で全部作り込んであって、で失敗してもこのようにすぐ復帰できるんで、余裕を持ってこんなのも楽しみながら最初は遊んでほしいなっていうふうに思いますね。そうですね。ここも失敗すると面白いのが、あらちょっとお色気なヒロインこう言ってんですから。あら皆さんサービスですよ。
このために買っていただいてもいいかなもうすでに100人溜まってますね。お、100人もいるんですかもう、はい、ああ、ああ、危ない。これよく映画とかで見る渡ったところがどんどん壊れていくやつ。そうですね、ここね実はだいぶ簡単に調整していて、でも落ちたんですけどだっせおお、ここもどんどん落ちていくんですけど実は止まってても落ちないようになってるので、そんなに焦らなくても実は大丈夫なんですね、イージーの場合は。お、ここでは、あーナイトソードですね。ブルーがいけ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 。おお、まあ、このデモでもやってるようにゲーム中でも敵がレーザーどんどん撃ってくるんですけど、まあ積極的にこうソードを作れば跳ね返せるのでもう脅威ではないですね。はい、これ今敵戦艦の中に入ってますね。でダイヤルを回すと真ん中のスイッチがこうつくので、このスイッチを押すと、お、動いた。はい、今これでね動かしてるわけですね。あー、ロマンですねこれねでこれもう一つの小さい画面の方で実はこう中の機体の中のコックピットのボタンを直接踏んで押すことができるんですけど、それぞれスイッチになっていて、右側を押すとちょっとこう右に動いて、左のスイッチを踏むと左に動いて、前方を踏むとこのようにレーザーを打ってっていう、これを駆使して敵をこう破壊していくわけですね。いいですね。こうでもみんなで戦ってる感が、この一人一人の動きとか、なんだろう、こうキャラクターみたいなものがすごい鮮やかに見えると楽しいですよね。そうですね。これ今回リマスタード版で解像度も上がったので、オリジナルの Wii U 版よりもよく見えるようになってると思うんですよ。ちょっとだから画面を止めて見てもらっても楽しいかなと思います。でこういうものをね囲んであげると花が咲いてまたアイテムが取れたりするんですよね。綺麗、鮮やかに咲きましたね。はい、無事じゃあおこれでやったー。 002B クリアです。で、今こうステージ中に得たお金でこのワンダフルマーズいろんなアイテムを買って強化していくと。はい、まあ、今日はじゃあそのまま出撃しましょうか。次はもうボス戦ですね。いたー、はい、こいつがつきまとうんで、こいつとここで決着をつけると。とうとう決着の時が、はい、ちなみにこいつ今右手がないんですけど、この右手を破壊したのもステージ1で一番最初の時ですよね。一番最初のステージでやったものなので、こいつはずっと付け狙ってくるんですけど、ここで新たに、敵の戦艦を右腕につけて古風の装備型になるわけですね。こんなやつからタワーを守れるんだっちか。無理だろう無理だろうな。な。俺たち以外には俺たち以外にはかっこいいな。やっぱり人型教習ブルー好きなんですよ。あ、ブルー好きですか？ちょっと3枚目のところもありつつ、決めるところは決めてくれるみたいなところが全然同意得られないいや僕はブルー好きなんです僕は大好き。まあ、ブルーいいキャラですよね。ソインユナイトアップ。ちなみに今ここバチバチ壊れてますけど、こいつタワーをこのように攻撃してくるんで、こういうのをまるで囲んであげると、直すことができるので、タワーの今右下にあるのはタワーのダメージなんですけど、タワーのダメージも回復しながら戦うと。でこのようにここには味方のヘリからこう援軍が降りてくるので、臨時このよう隊員。に臨時隊員にして増やしていくと。これもね銃でこうくっつけて敵に打ち返すことができるので。そんなことできるんですか。今貼り付けてるんですけど、こう貼り付くと今右下の敵が今スタンしてるんですよね。はい。たくさん敵を隊員をこうくっつけてあげると敵の攻撃を一時無力化できるので、はい、ただ攻撃に行くよりも隊員をけしかけてから攻撃するっていうのが攻撃の順序としては正しい攻略になります。
ここもね大きい記号を書けば書くほどボーナスがもらえるので余裕があれば時間いっぱいまで記号を大きく引っ張って書くようにしてください。これもウィップを書けばいいんですけどなるべくこうぐにゃーって大きいやつを書いていけば派手に決めてください。これでいけ。ボーナスがもらえるっていう。この曲がかかって形を描いてる時が一番テンション上がりますね。そうですね。ここから勝ちに行くぞっていう道が見える瞬間。これでもう最終フェーズに行きます。行きましょう。はい、ここはもうお金をとりあえず集めて。ちあなみにここラインを伸ばして舐めてあげるだけでもこうアイテムが取れるので自分で集めに行かなくてもああいう集め方もできますね。あ、なるほど。ちょこちょこ行かなくて大丈夫です。で敵の中に入って内部から破壊します。でここはもう攻撃が強いパンチを大きく書いて叩いてやるともうすぐやったか。ただまだ敵は諦めないのでこいつもしつこいですね。あここでワンダフルワンダブローの最強の技が炸裂するわけですね。必殺技今これ見えないんですけど大きい円描いてるんですが丸を描くとこちょこちょするんじゃないですか。最後こんな手段に出るんですか。かわいい。はい、続きましてはリマスタード D からのお手紙。高則はもともとのザ・ワンダフル101のオリジナルの開発にも関わってた人間です。はい。で、今回リマスターするにあたってそのリマスター版の、ディレクターを務めてもらって、僕としてもいろいろここはこういうふうに改良したいってとこあったんですけどもそれ以上に実際深く、当時からプレイというか作業もやっていた高則の、ちょっとディレクターの僕からは気づかないような客観的な視点からこうした方がいいんじゃないですかっていうことを数多く挙げてもらってもう実装にやってもらったという。じゃあちょっとね早速次のページ紹介していきましょう。オープニングムービーがリマスタード。タイトルロゴの変更と掛け声の追加。このタイトルコールの部分ですね。これいいんだなこれが。はい、このリマスタードのところですね。この掛け声なんですけども実は社員のみんなで収録したものなんです。だってそうなんですか。そうですね社員でやりたい人っていうふうに募って立候補戦うちのスタジオで収録してましたね。続きまして、難易度表記をちょこっとリマスタード。乗車費の普通。本作は難易度が高めに設定されておりその危険度を少しでも伝えるためにこの言葉を生み出しました。続きまして、ゲームヒントをたくさんリマスタード。ミッション目的の大幅追加。画面右下にちょこっと表示されるミッション目的。この表示を雰囲気とヒントを兼ねて大量に追加しています。そして、難易度調整をがっつりリマスタード。ベリーイージーの難易度調整。かつては難易度がおかしいと言われたイージー化の難易度もリマスタード。今回リマスターで一番やりたかったのこれですからね。前面に装甲を装備してる敵なんですけどもうノーマルはテクニックを使って装甲を剥がすところからやらなきゃいけないんですけどもうイージーは攻撃が通るので。さあそして、続きまして2画面表示もリマスタード。サブ画面の追加。オリジナル版特有の2画面表示をサブ画面という形で現行機にリマスタード。今ちょうどサブ画面表示されている状態ですね。はいはい。これこのように自由に位置変えることもできますし透明度も変えることができて今ちょっと半透明になってますけどこれもっと薄くとかもっと濃くとかあと位置大きさこれ自由にこのように調整できますね。オンオフもすぐできますしでまたそのデュアルモード、2つ並べてっていうことも可能で、この画面自体も大きさを変えたりっていうことができますね。でこれ壁紙も
設定できる、いくつか用意されていて設定できるお、ので、かっこいい。あ、これ知らなかった。これもいくつかあるので、はい、へえ。ご気分に応じて。おお、知らなかった。あ、はい気分変わりますね。結構ガラッと。そうですね。続きましてガッツとスプリングを必ず買うようリマスタード。ユナイトガッツとユナイトスプリングの大幅値下げ。そうですね、これオリジナルの Wii U 版の時から安く設定したつもりだったんですけど、はいそれは僕にとっての安いであって皆さんにとっての安いではなかったので、今回はもう本当に分かりやすく10円にしました。わ本当に反省ししてください。これは本当に。今だから言える開発裏話。オリジナル版のザ・ワンダフル101、こちらを思いついたきっかけは何でしょうか。はさらっとイントロ言いますけど、101の前に神谷と一緒に開発したプロジェクトがあって、はいそれがね、いろんな事情でなくなったんですよ。某某キャラクター某とか某キャラクターとかとかが一堂に返すゲームをまあ作ってでそれがダメになったんですけど、はいそういうその時にすでに大勢のキャラクターが集まってこう手を作ってパンチするとかあ、剣を作って切るとかそこあったんですか。そこあったんですよ。でその企画の遊び自体はこう面白そうだなって僕は思ってたんで、まあ、企画がなくなっちゃった後もこれなんとか使いたいなっていうふうにこう温めていて、それを自分のヒーローっていう世界観を当てはめて作ったのがこのワンワンですね。では続きまして、ザ・ワンダフル101のバトルアクションへのこだわりは一体何でしょうか。まあ、やっぱり群衆を操作するっていうところで、はいまあ、ボタンをこう押すだけで剣になったりパンチになったりっていう快適アクションできるんですけど、やっぱりその一人で戦うアクションとの違いっていうのは意味を持たせないといけないので、まあ、僕プレイ中さっきありましたけど、そのダメージを受けて他の隊員が吹っ飛んでしまってるからもう大きいユナイトモップを作れないであるとか、あるいはさっきちょっと解説しかけたんですけど、こう隊員を敵にけしかけてで敵に登らせてスタンさせるんですけど、当然そこにも隊員を割くので、はい割いた以上はこっちで作れるユナイトモップは若干また小さくなるっていうような、その隊員のマネジメントも楽しめるゲームにしたいなっていう、そこがこだわったところですね。そして、今回ですねザ・ワンダフル101リマスタードの開発開始時にですねクラウドファンディングを行ったきっかけは何でしょうか。リマスタードをやろうって僕が言った時に、もう全員に反対されたからです。全員社内外もう5万人ぐらいから反対されたから普通にやってもできないんで、クラウドファンディングやると直接ユーザーがこうやっぱり応援してくれるじゃないですか。そうですね。っていうコメントをインタビューとかで答えてるんですすごい綺麗事のように聞こえるかもしれないですけど、本当にねあれがないとね成立しなかったですから、そのぐらいもう本当残らず全員に反対されましたから。で反対されればされるほどめっちゃムカつくんでふざけんなと、こんないいゲームをなんかもう一回出せないのは世の中がおかしいという気持ちでクラウドファンディングをやらせていただいてます。そのね初めての自社パブリッシュということなんですが、何かこう大変だったこととかってございますか。大変だったことしかないんですけど、ですよね、そう初めてですもんね。スタッフね多分ね1日50時間ぐらい働いてたんじゃないかなと思います。2倍以上になりますけど、もちろん開発スタッフ以外にいろんなことが必要になるので、本当に僕もそうですけど全然関わったことないこといっぱいありましたから、ここにいる人たちそうみたいな。本当に大変で、でもねそんな中でいろいろこう仕込んでたんですけれども、はい、その中の一個そのゴールデンウィーク中にね本当は101のその宣伝 CM が秋葉原で流れるはずっていうか、流れてたんですけど、はい、本当はですねもう人がいっぱいわちゃわちゃしてる秋葉原の中で101っていうはずだったんですよ。そう今出てる。今映像出てますね。もういつもの秋葉原ですよ。もうこれ想像図ですよね。すごいこれめちゃくちゃ人通りが秋葉原の中で一番多いとこですよね。この雑踏の中でこう流れるっていうはずだったのが、いいですね皆さんご存知のようにコロナウイルスでみんなステイホームということで、実際にはですねこういう感じになりましたというのがこれはねちょっとね泣きましたね。畜生ってルカ君。これ逆に
目立つなみたいなこだまするわけですよね、このね、きっとね、声がね。ここまで来るとね、もうさすがに面白いですよ、こっちも。でも状況的にこれ見に行ってくださいとも言えないしね。そうですそうね。だからっていうことがあったんだっていうことをみんな知ってもらえると、僕もうん少し救われここで供養してこの画像を。はい、続きまして、ディレクター対談のコーナー。それではご登場いただきましょう。今回対談するディレクターはこの方です。田村君だって。いや知ってたでしょものすごい出演者の流れのようなツッコミだ予想だにしなかったな。すみません、プラチナゲームズゲームデザイナーの田浦です。よろしくお願いしますよはい、今回ですね、田浦さんと神谷さんのお二人のお話を聞いていきたいと思います。よろしくお願いいたします。お願いしますはい、では早速行きましょう。ディレクター同士では開発現場ではどんな関係性なんでしょうか。そもそもあれなんですよね、101神谷さんが作ってらっしゃった時は、はいディレクターではなく、はい、プランナーとして他のプロジェクトに配属されていて、そうだったんですね。101の後期ぐらいの時にちょっとお手伝いみたいな形で入らせていただいて、それ田浦君的に黒歴史だから基本的にはもう言わない。黒歴史なんですか。黒歴史じゃないですよ。させてさっきのお前ら。さあ、ワンダフル101リマスタードが出てどんなお気持ちでしたかっていうのを田浦さんに伺うっていうね。いや、いいんじゃないですかって。なんかみんな頑張ってたなっていう。みんな頑張ってたなだそうです。いや単純にやっぱりこう、初めての社内から出すっていうところに関しては僕自身そこには関わってはないですけども、すごく喜ばしいことです。これの勢いでどんどんそういう道も切り開いていってもらいたいなと。でそうやって華々しく頑張ってる中でちょっと影の方で好きなことできたらいいなって思ったりしてます。はい、そして、コロナウイルスの影響で生活やお仕事に変化などはありましたかという質問ですが、どうでしょまあ今基本会社はね在宅ワーク在宅ワークなってるんでう。そうなんですか。今日もだから久しぶりに会社に来てちょっと変なテンションになってます。じゃあそんなね、なんか、今後のプラチナゲームズはどうなっていくと思いますか。どうしていきたいですかという。まあ会社はそう発展していってもらったらいいなと思うんですけど、はい。ゲーム作れる環境さえあればまあいいので。なるほど、確かにお二人はクリエイターなので、その作ることと売ることっていうのはまた全く別のことだから、こう好きなゲームが作れるようにどんどん発展していってほしいっていう感じですかね。そうですね。だから会社も体力がついてくればまあこれから僕がやろうとしてるプロジェクト GG もそうですけど、はい、そういう形で自社で作っていく、自社開発をしていくってことができるんで、そうするとそれで出来上がったものっていうのはもうキャラクターを何かキャラクターグッズ作ったりっていうのも我々の判断でできますし、ユーザーとのそのキャラクターやなりゲームを使った交流会みたいなものも自由にできますし、はい、そういう形でなんかそのゲーム作りもだし、そこに付随するいろんなことっていうのも楽しんでいけるような会社になればいいなと思うよね。そうですね。続いてはみんなでやろうマルチプレイミッション。イエーイ。ぶっちゃけ言うと僕これそんなに遊んだことないんですよ。僕もね、昨日初めて遊んだ。私もこれ人と一緒に遊んだことが。ちなみにこのモードはさっきご紹介した高則が、はい、本ちゃん開発の時に調整してたゲームですね。これ要は4人で力を合わせて、その、ステージにいる敵を全部倒すというゲームですね。やばいや。そう、奪い合いになる。ちょっとやめてください。これがね、一番ギスギス。ちょっとみんなで協力するんじゃなかったんですか。アイテムを間違えて攻撃するよくやるやつ。ここだ。皆さん黙々とやりすぎですよ。もっとなんか。いや、これね。解説。うまいわ。じゃないですよ。やられて。やめてください。ずっとね、4P が人をね、囲い込みすぎなんそうなんですよ。やめてください。ここ。ちっちゃい剣しか作れない。囲い込みやめてください。全然変わらない。最後だけ3位に。神谷さん逆転じゃないですか。神谷さん喋らない。めっちゃ悔しかったですね。ではい、では
は続きましてグッズ紹介のコーナーでございます。去年のビットサミットではですね、グッズブースで手売りされていたそうなんですけども、今回はですねオンライン開催となりましたので、なんと Amazon でグッズ販売が行われる予定だそうです。まずはこちらです。T シャツです。 T シャツですね。これ売ってくれるんですね。これアルファベットバージョンですね。個人的に気に入ってるのはこのカタカナバージョン。はい、そして、アクリルジオラマ、はい、見てください。こっちにも実物現が物ありますね。奥行き感がありますね。こういうレイヤーになってるんですよね。手前の隊員と後ろの隊員とっていう風に。そしてマスク4種類あるんですね。はい、今実際我々、はい、持ってます。持ってます。布マスクワンダー。はいはい、稲葉さんの、はこれ悪そう感がそう際立ってますい。昭和の暴走族みたいに。これゲームのキャラクターばりにもうキャラ立ってんの。ね、こんな小爆似たよね。タウラさんが。田浦さんちょっと遠めですけど、タウラがやるとなんか全部かっこよくなんかしっくりきちゃってますね。なんかゆいさん。私このキャラクターがいいですね。いっぱい散りばめられてて賑やかなんですよ。これいいな。見えますか見えますか。可愛い。全然不自然じゃないです。最後にですね、現在 LINE スタンプショップにてザ・ワンダフル101リマスターとの LINE スタンプが好評配信中でございます。これね結構ね普通に使えるんですよね。早くしろがやっぱいいな。バンバン使ってるからな。変身前レッドのやつとかね、慌てないで。はいはいはい。出撃せよもいいな。大きくなりましたね。はい、あともう何かとソインユナイトアップを貼っときゃ OK みたいな。ではでは、名残惜しいですがここでお別れの時間が近づいてまいりました。皆様お一言ずつメッセージやご感想をいただけますでしょうか。じゃあまず田原さんから。冒頭に稲葉の方からお伝えいただいた通り、本当にファンの皆さんも支えていただいている皆さんのおかげだと思います。僕も少しだけ制作に関わらせていただいた身として本当に嬉しく思います。本当にありがとうございます。101ほどこう開発も辛くてしんどくて、でも出来上がった後が絶対の自信があってっていうソフトもなかなか関われることもないんで、今回リマスターでもう一回出せたっていうのは非常に嬉しいです。ぜひぜひ買って遊んでください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。こういう生放送でユーザーの皆さんと交流をできたっていうのはすごく楽しいなと思って、また機会があればね、こんなこともどんどんやっていきたいなと思いますので、そういう機会があったらまた皆さん見てください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。稲宮さんでした。はい、プラチナ放送部の初仕事、スタッフの皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ。ゆいさんも本当にありがとうございました。ありがとうございました。こんな風に関われて嬉しいです。ありがとうございました。それでは以上でプラチナゲームズスペシャル生放送を終了いたします。ザ・ワンダフル101リマスタードは好評販売中でございます。皆さんよろしくお願いいたします。それでは皆さんありがとうございました。ありがとうございました。